皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日の明日から教室がみるみる変わる教室改善心のヒント集のテーマは、儲からない教室の先生の思考の特徴についてお話をしたいと思います。全てがその事象でっていうわけではないんですけれども、ここ数人ですね、私のコンサルティングの会員のメンバーから話を聞いていて、あ、そういう思考の特徴があるなっていうのをちょっと感じたので、それをシェアしたくてこちらの動画を撮っています。はい。まずですね、儲からないっていうか、儲けたいっていうのは皆さん稼ぎたいっていうのは気持ちあるんですよ、当然ね。だってお金はないよりあった方がいいですしね。当然仕事としてやっているからには、原材料経費とかを抜いた分の売り上げが当然高ければ、その差益収益が増えてきますからね。それを自分の夢の投資に使ったり、家族との旅行とかに使ったり、何かしら皆さんこう実現したいものがあるわけですよね。その対価として、お金っていうものを稼ぐっていうのをおそらくやっていると思うんです。で、当然私のところにいるっていうことは稼ぎたいから、その、ノウハウと組み立てと、思考も含めてですけれどもね、習いに来てるっていう方が当然多いわけですよね。だから稼ぎたくない人なんて一人もいないっていうことです。稼ぎたくなかったらコンサルタントなんかつけなくて、別に好きなように趣味でやってればいいのでね、それは全然構わない。でも、私にわざわざお金を払ってくださってアドバイスを求めるっていうことは、真剣に何かしらちゃんとビジネスとしてやっていきたいからなわけですよ。だからまず前提が本来は稼ぎたい、儲けたいっていう気持ちがあるわけですね。ただそれが儲からない先生の思考っていうのが共通する部分があってですね、何を最近思ったかっていうと、自己犠牲の気持ちが強い方は儲かりにくいっていうふうに思いました。自己犠牲っていうのはいろんなシーンで思考で出てくるんですけれどもね、例えば生徒さんの例にしましょうか。自分の教室の生徒さんの、要望に全てお答えしたいみたいな感じですね。答えたいの山々だし、もちろん答えていく方が、顧客満足度的にはありなんですけれども、全ての要望に応えることはできないということですよね。最大公約数は頑張れると思うんですけれども、全ての要望に応えていると当然時間のロスと無駄が出てきますよね。 A さん B さん C さん D さん E さん、この5人が全部違うものを欲しがっていて、それに合わせてレシピ開発をしていたらどうなるかっていう話ですよね。だって1人ずつしか習いたいって言ってないもののためにレシピ開発をもししたらですね、だとしたら C さんの要望がその後ろに3人とか見えない人がいたとして、その人がきっとこれなら皆さん喜んでくれるかなっていう最大公約数を見つけようとしてレシピ開発するんであれば、それは生きた時間になるし生きたお金になる。だから自己犠牲心が強い先生とかは要望に全部応えようとして自分が疲弊することを自分で選んでしまってる方がいます。そうするとどうなるかっていうと、結局儲からないっていうことは仕組みのどこかが間違ってるんですよね。皆さんが一様におっしゃるのが時間がないっていうことをやはりおっしゃいますね。当然そういうやり方が全てではないですけれども、何かしら、優先順位をつけずに、その時間の自分の時間の提供の仕方をそのまんま「はい OK はい OK」で提供していったら、当然ですけれども人に与えてられてる時間は24時間になりますので、時間が足りなくなるっていうのは、当然ちゃ当然ですよね。そうすると結局時間が足りなくなるから、ただ気ぜわしくって、ちゃんと戦略を持ってその時間を使ってるわけではないので、思ったように売上が上がらない可能性があります。そうすると結果として収益も残らないので、当然儲からないっていうことになります。あとは自らね、率先して、人はとてもいいんだけれども自分の時間が苦しくなるなくなることを率先して提案してしまう方もいらっしゃいます。
そうすると結局時間がなくなってしまうので、まあ本来サービスするべきサービスに対しての精度も落ちていきますので、いいうちはいいんですけれども、結局それによって他の方の満足度が減ってしまえば、核になる事業が傾いてくる可能性がありますよね。だから何が言いたいかっていうと、自己犠牲心が強い方っていうのは自分の時間を大切にしてないっていう方が多いです。でそれが、生徒さんの役に立つ、ないしはその皆さんが喜んでくれるからっていう事情と理由でですね。だけどやっぱり優先順位はある程度つけなきゃいけないのと、自分の時間っていうのはお金であるっていうことをやはり考えた方がいいんですね。時給の単価が高い仕事からやっぱり選んでいくっていうのが当然なんですけれども、もちろんそればっかりではありません。私自身も時給単価が高い仕事と全然合わない仕事と両方やってますからね。合わない仕事っていうのは、合わない仕事って自分が分かってやりたいからやっているっていう、そういう領域に置いているので、そこで収益は求めません。だけどこっちの軸になるところで収益を求めなかった場合には、当然これをやることもできないわけなので、自己犠牲が強い方はここすらこの領域に自分を貶めてしまって動いてしまっていることがある。例えば時給1万円の仕事と時給1000円の仕事だったら、当然ビジネスっていう観点から考えたら1万円の仕事を優先するべきなんですよね。で1000円の仕事を全部切れって言ってるんじゃないんです。その1000円の中にお金には換算できない価値、ないしは自分の経験値があるっていうことを学びとして考えるということの投資なら OK なんですけど、そうではなく心情面からかわいそうだからやるとか、他の人がやらなくて私がやればここはどうにかなるからっていうことで自分の時間を差し出してしまうっていうのは、結局自分を大事にしてないことになりますよね。だからとどのつまり、時間を上手に使えない、優先順位をうまく作れないっていう方は、結果として自分を大事にしてない自己犠牲心が強い方になるので、その方は割と稼げないことが多いです。だから稼ぎたかったら、全て儲かる風に動けとは言わないんですけれども、時間に対する自分の思考の順序を変えていく、ないしは自分の時間を大事にする、自分を優先するっていうことをやはり大事に考えるべきなんですよね。自分を優先するっていうのはわがままに生きろっていうことではなくて、それによって生まれた収益によって幸せになる人も当然いるわけですよね。疲弊してる先生が来る生徒さん幸せにできないですよ、やっぱり。まずは自分が第一に幸せになる。だからそこに対して罪悪感を持つべきではない、イコールだから稼ぐことに罪悪感を持たないということにもなるんですけどね。自己犠牲心が強い方は自分が苦労をしないと稼げないというふうに信じている方も多かったりします。苦労と努力って違うんですよね。努力はするけれども、それは苦労ではない努力もあったりします。ちょっと概念難しいかもしれないですけどね。例えば私は楽しい仕事しかしないっていうふうに決めてやってますけれども、努力はします、すごく。だけどそれは私にとって苦労ではないので、楽しくてやってるからやっちゃってるっていうだけのことなので、努力はします、だけど苦労はしてないです。だから苦労はしなくてもお金は稼げるっていうことです。なので自分を痛めつけないと稼げないと勘違いをしている人もいてるので、わざと難しいこととか、自分にとって負荷が多くかかる道を選びがちな人がいます。しかも無意識的に。なので、苦労しないと稼げないっていう概念は外した方がいいですね。楽してっていうのは投資、不動産を動かせとかそういう意味ではなくて、気持ちの部分で苦労ではなく努力はするだけど楽しくみたいな、そんな感じで自分が一番心地よくていい状態を作っていくっていうことが大事なので、時間がないっていうのはやっぱり良くないですよね。だって時間がないっていうストレスがかかってますから。そうすると優先順位を決め方は間違えてるんじゃないかなと思います。儲かる儲からないの順番を優先順位にするのもありです、当然。でその上では苦労しないとダメだっていうことで苦労を背負い込む方がいらっしゃるのも捨てた方がいいです。その考えはシンプルに動いてもちゃんとお金はついてきます、それが、求められるものであれば。だからこのバランスの取り方結構難しいんですけれども、思考ですね。
まず自己犠牲感をなくすこと、あと無意識的にその道を選んじゃってる方は、自分の意識の中でこれは本当に楽しいことなんだろうか、時間は自分にとってこれに費やすのは本当に正しいことなんだろうかっていうのを、ちょっと思考がね、そっち寄りになっちゃう人は自問自答しながら仕事を選択していくっていう癖をつけないと、いつまでたっても貧乏暇なしっていうスパイラルから抜けられないんですね。だからこれは若干シビアな話にはなるんですけれども、線引きをして、だからといってじゃあ恨まれるかっていうと、そんなことはないですね。それによって受けなかった仕事がある分、受けた仕事に関しての自分の時間の費やし方とか、それの広がりをやるための時間をどんどん取っていけることになるんで、結果こちらのすでにサービスを提供しようとしている方々への満足度は高くなりますからね。私も体は一つなので、その都度都度節目節目で事業を切ってったりとか、縮小ないしは閉鎖っていうのはやはりやってます。なので、それは本当に私がやりたいことに向かって動くために、必要な切るという手段っていうのがあったりするんですね。で、その感覚っていうのがないと、やっぱり、収益が残っていかないので。優先順位のつけ方、時間の使い方、自分の時間を大事にしてほしいっていうのが、儲からない先生の思考でまず一番に変えてほしいところ。自分がまずいい状態を作る、幸せになる。その後家族とか生徒さんとかっていう、自分が幸せじゃないとそのうち自己犠牲感で疲弊してしまうので、結局サービスの継続と提供ができなくなりますのでね、その点をちょっと考えていただければというふうに思います。それでは。